ジェシカ。お疲れ様です、リスカム先輩。ジェシカ、また堅苦しくなってる。確かに先輩後輩の間柄かもしれないけど、私たち友達でしょ。リスカム先輩。それでこんな廊下で何してるの？バニラちゃんを待ってたんです。一緒におやつパーティーをしようと思いまして。 BSW の時からだったけど、本当に仲いいね。はい、よかったらリスカム先輩も一緒にどうですか？残念だけど、今日中にまとめないといけない報告書があるから。それに私が言ったら緊張しちゃうんじゃない？いえ、だって友達なので。そっか。